もこんにちは、ゆっくりレ夢ムです。ゆっくりマリサだぜ。今日は期間限定モードの台風襲来をするよ。このモードは視界が狭くなったり、雨がうるさすぎて音が聞こえなくなったり、あとはバイザーが運賃になります。それとボスが確定で湧きます。じゃあなんで視界が狭くなるのに倍率スコープつけてきた？それはですね、気分です。は？まあ言うほど視界は狭くならないので多分大丈夫。こういうのが一番怖いんだよな。というかさっきからディスコードの通知うるさくないか？確かにそうですね。まあそのうち収まるでしょう。なんかスピードアップしてきた。ちょっと消してくる。ああ、どっかに行っちゃったよ。それにしてもうるせえな。だって、どこ急に戻ってくるやん。ああ、通知うるせえ。どこから流れてるかわかんねえよ。まあ我慢するしかないな。さあ、ここの鍵部屋開けてみよう。味方が助けを求めてるぞ。頑張れ。うわ最低だな。でもさっき見渡してもボットしかいなかったよ。なんだろうね。赤品来た。おめでとう。俺、この赤品持ち帰ったら、結婚するんだ。それ死亡フラグやん。まあ大丈夫よ。そうやって言って、死んだことないし。それにしてもいいもの拾ったな。やばいな。このモード普通に楽しいけどピングがなぜか上がるんだよね。なんでだろうか？多分雨のせいでデータ量が多くなってるんじゃないか？多分それだわ。外見たら敵が歩いてたよ。今こそ本領発揮。確かに見えるけど、視認性がクソだね。そしてエイムもクソだね。おいそこ関係ないだろ。というか息止めろよ。だからブレブレなのか。なかなか倒れないな。多分ボスの取り巻きだろうね。よしようやく倒した。やっぱりボスの取り巻きだろうね。打ちすぎてボッと寄ってきた。もしかしたらプレイヤー来るかもしれないな。まあ大丈夫でしょ。打ちすぎたので弾込め中。このままだと全ての PP 使い切るかもだから気をつけろよ。マジでこのモード足音聞こえない。本当か？ほらね。マジやんけホラゲーかよ。ホラゲーだよ。ホラゲーだったわ。さっき倒した人のぶち当たるよ。変なボットだったよ。うわー、いた。ボットにボコボコにされててきた。ボットも強いんだよ。ボスの取り巻きの死体を回収しに来たよ。その前に生き残りを倒そう。やっぱり取り巻きは硬いな。やっぱり取り巻きの物資は美味しいね。ここから先は敵が多いからバイザーつけるよ。まあまあ視界が悪くなるな。この状態だとスコープが見えづらくなるんだよね。だからこんなにボットにボコられてるのか。なんでこんなにボット強いんだよ。お前が弱いんだよ。マジレスやめてね。よしあと少しで脱出地点だ。撃たれろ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 。ひどくない？なんで誰もいないんだよ。早く撃たれろよ。なんでそこまで死んでほしいんだよ。だってそのまま帰れたらおもんないじゃん。確かにそうかも。でも今日はそのまま帰るよ。は？ふざけんな。ただ赤品回収しただけになるって。誰もそんな結果求めてないだろ。だからモーテル行こう。無理。このまま動画終わらすわけないよな。ってことでもう一回行ってこい。マジで言ってんの？まあじゃ殺すからいいよ。でもさっきの死亡フラグ回収してなくない？まあ大丈夫よ。まだ PC のアリブレで A ジャックに殺されてないし、まずは取り巻きから倒していくよ。やっぱ硬いね。かなり厳しいかも。でもなんとかなるか。やばいかなり苦戦してる。もうマガジンもなくなってきたし、そのまま負けてくれてもいいんだよ。さっき入ってきた音。これは確実に終わった。でもまだワンチャンある？やっぱないよね。やっぱアリブレはこうでないとね。PC 版初めて負けたわ。スマホ版は？買ったことない。じゃあこの AK 使うね。エルゴ低くない？普通こんなもんじゃない？ L51 でも使えるし全然使える。ABS 速度も速いし、腰打ちも安定してるからいい方じゃない？まあ、結構いい方だな。これで復習してやるぜ。ちなみに装備は4装。これなら勝てる。これで死んだら面白いけどね。こっちからしたらなんも面白くないんだよな。
次こそ絶対に倒す。おお、ちゃんと鎮痛剤使うんだね。ボスが湧くってわかってるのに鎮痛を使わないわけがない。お前やん。なんでバラすんだよ。そういう気分。どういう気分だよ。ちゃんと敵を処理します。これは一回引いた方がいいな。そしたら遅めのクリスマスプレゼントをあげよう。そのクリスマスプレゼントだけは絶対に嫌だ。じゃあ勉強道具ね。グレネードよりはマシかな。マジかよ。じゃあグレネードの方がいいの？マジかよ。じゃあまた処理しましょう。やばい、めっちゃ被弾した。リーンしてないからだろ。そういえば忘れてた。うわ、ここ敵いるやん。追い込まれててさ。じゃあこっちから飛び降りるね。なんで落下ダメないんだよ。うまくいってよかった。治療したのでもう一回処理します。下にいる気がするな。ちょっと見てみるか。うわ、本当にいた。やっぱりエージャックってあんま強くないな。あっさり倒したな。じゃああとは生き残りを倒していこう。よし、これで全員倒したかな。案外ボス攻略は簡単かもしれないな。じゃあ物資を回収しよう。やっぱりここも手抜き編集なんだな。物資漁ってるシーンは特に見どころないからね。そしたら倍速した方がいい。確かにそうかもしれないな。じゃあもっと倍速します。ちなみにちょっとした小技なんだけど、実はここから上に登れるんだよね。この小技は誰かが紹介してそうだな。何かにご活用ください。でも落下ダメはもらうのか。それじゃあこの脱出から逃げましょう。エージャックから借りたスモブレを使います。それは借りたというよりか羽奪っただな。二度目のマジレスやめてね。スモブレのおかげで撃たれなかったな。スモブレはありがたい存在です。あと復讐できてよかった。今回はここまで。最後まで見てくれてありがとうなんだぜ。見てくれただけでも嬉しいのでチャンネル登録はしないでも全然いいです。それでは、ありがとうございました。